皆さんこんにちは、ガジログです。今回はこちら、豊様の方から商品提供いただきましたけども、Apple Watch 専用のカーボン製の交換バンド、そしてパワードングル for Apple Watch とありますけども、Apple Watch 専用の充電器ですね、こちらのレビューをお届けしたいと思います。それでは早速ね、開封の方していきたいと思います。では本日も行ってみましょう。開封の方を行ってみたいと思います。ちなみに今回送っていただきましたのが、カーボンファイバー製レトロとモダンっていうのがあるんですが、レトロタイプになっています。では見てみたいと思います。おーっと、かっこいいですね。ちょっと持ってみたいと思いますけども、思ったより見た目よりも非常に軽いです。では重さの方を測ってみたいと思います。こちらのスケールでは 31.1g になりました。結構軽いですよね。ただですね、ちょっと気になりますのは、このバンド幅になりますけども、Apple Watch Ultra までのサイズに関してもしっかり対応しているようです。同梱されているものが、私が使っている 40mm の Apple Watch にも対応している、こういった金具がしっかり同梱されているのは安心感があります。そして、コマがですね、足りない時にはこちらの予備のものが2つ入っていますし、また交換するためのね、こういった金属のピンも入っています。私の Apple Watch は 40mm になりますので、こちらの方をね、ちょっと付け替えてみたいと思います。交換方法になりますけども、この中に金属のバネが入っていまして、このピンで押し込みますと、こんな感じで外すことができます。今一瞬でね、外れてしまいましたけども、こんな感じで外すことができます。これはね、大きいタイプになります。ちなみに入っていました大きいピンのものに関しましては、こういったね、中でこのように伸縮するピンが入っています。こんな感じでね、伸縮するものが入っています。サードパーティー製のバンドでもよく使われているようなものになります。では反対側も押しますと外れますね。はい。こんな感じでピンが飛び出してきます。はい、簡単に外れます。で、はめるときになんですが、こちらの方にこのピンを差し込みます。はい。そうしますと、こういった腕時計でよくあるような感じになってきますね。そうしましたら、こちらのね、金具を反対からはめていきます。ようやくはまりました。ちゃんとピンがね、両方とも入っています。はい。ではね、多分サイズもちょっと大きいのかなと思いますけども、ちょっとつけてみたいと思います。こうスライドさせますと非常にねしっくりとくる感じになっていますね。ちなみにですけども、このバンドのこの中央の部分を両端からこうつまみますと簡単に外れるようになっていまして、このようなねロック機構になっています。こちらの部分とここの部分は磁石でね吸着するようになっていますので、一回こう止まってしまえばねロックもかかりましてもう外れることはありません。ただバンドを装着するときには一旦このように外してからじゃないと厳しいかなと思います。はい、はまりました。で、この状態で腕にはめます。ということでですね、標準の状態ですと私ね、こんなたっぷり残ってしまいましたけども、これ実際リアルにはめてみますと、想像以上にかっこいいなと思います。ではね、ちょっとコマが余ってしまいますので、調整の方してみたいと思います。私の感じですとね、2コマずつぐらい外す感じになってしまいそうです。はい。というわけでですね、やっと自分の腕周りに合うように調整することができました。いかがでしょうかね。すごくシックで、レトロっていうタイプにはなりますが、私の目から見るとめちゃめちゃ新鮮で、モダンだなという感じがします。なんか Apple Watch がね、急に大人っぽさを帯びてきた感じがします。そして今回 Apple Watch 自体がスペースグレーのボディになっていましたので、やっぱりこのブラックのカーボンと非常に合いますね。ですので、このね、Apple Watch のスペースグレー持っている方は、めちゃめちゃ相性がいいんじゃないかなと思います。トータルでこのデザイン、めちゃめちゃかっこいいなと思いました。もしね、興味がありましたらね、概要欄にリンク貼ってありますので、そちらの方からご覧いただければと思います。では続きましてですね、こちらのパワードングル for Apple Watch というね、USB-C を使った Apple Watch 専用の充電器の方を試してみたいと思います。オープン。スケルトンボディになってるんですね。しっかり重量があります。ではね、ちょっと測ってみたいと思います。こちらのスケールでは 27.9g になっています。ではね、外観ちょっと見てみたいと思いますけども、こちらね、Apple Watch を設置する場所になっていますね。そして、スケルトンボディになっていますけども、背面はですね、磁気コイルが巻いてあるような感じの部分も見えます。そして、
こちら負担になっていまして、でしかもですね、磁石で吸着しますので、これは外れなくて良さそうですね。携帯性も良くて、バッグの中で不用意に外れてしまうような感じはありません。では実際ね、充電の方やってみたいと思います。今回はですね、USB-C の充電器が別に同梱されているわけではありませんので、自宅にあります USB 充電器にこちらを設置してみたいと思います。では一番上の部分ですね。はい。これでですね、USB-C の充電器が差し込まれている状態になります。ではね、置いてみたいと思います。はい。あ、充電ね、できましたね。いいですね。このあたり、サードパーティー製の充電器になりますと、ちゃんとこのメイドフォー Apple Watch の認証が取れていないものもたくさん販売されていますので、充電がしっかりできないことが多かったんですね。で、私も今1台認証取れてない Apple Watch 用の充電器があるんですけども、それですと画面がついたり消えたりを繰り返しまして、まともに充電することができませんでした。それは失敗してしまったなという感じになりますけども、ですので、そういった意味では、やっぱりピタカさんっていうのは Apple の認証取れている Apple Watch 専用の充電器を販売しているのは、このあたりは安心感があると思います。しかもこういったね、小型のものになりまして、携帯性の高いものになりますので、旅行や出張、そして職場に持って行ったりとかね、USB-C の電源周りがあるところ、もしくはこちら、モバイルバッテリーで USB-C タイプで挿すことができれば、そういった形でも使うことができるんじゃないかなと思います。もう一度ね、置いてみたいと思います。はい。ちゃんとね、充電が開始されました。このあたりはね、ほんと安心感があります。で、しかもですね、充電の吸着力っていうのはすごく強くて、こんな感じでもね、外れませんので、ほぼね、こういうことすることはないと思いますけども、ちゃんと磁石で吸着されていますので、安心感がこのあたりもありますね。はい。というわけで今回、ピタカのカーボンファイバー製の Apple Watch 用交換バンド、そしてパワードングル for Apple Watch というね、Apple Watch 専用の充電器のレビューの方をお届けしましたけど、いかがでしょうか。どちらも本当にね、クオリティの高い品質になりまして、見た感じですね、めちゃめちゃ高級感があります。このバンドの方もそうですし、そしてこちらのね、こういうシンプルなものになりますけど、デザイン力っていうのも非常にありますね。ぜひ気になった方は概要欄にリンク貼ってありますので、そちらの方をご覧いただければと思います。この動画が良かったよという方は高評価、そしてまだの方はぜひこの機会にチャンネル登録をお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。